同じマップばっかだ。ずっとここだよ。これがいないの。あるあるある。あるよね。このマップマスターしちゃうな。マスター。AK 使おう。M4 使おう。行くぜ。チームデスマッチ。あー、こっちが、あ、チーですか。チーです、チーです。あ、やべやべやべ。最速に。ブレがすごい。ブレがすごい。よし。ブレがすごい。マジでブレがすごい。よしやー。UAV だよ。あ、よいしょ。よいしょ。敵抜けちゃった。すげえな、ブレー系。上空に敵のパーソナルリードを失った。すごいじゃん、助けて。そんなにすごいね、イケ。なんかね、くねくね上の感覚がある。あー、相手がリードしているぞ。なるほど。あの、今精密サイトをつけてるせいかもしんないけどね。ダッシュしちゃうと覗きがめっちゃ遅い。リロードする。味方が UAV を飛ばした。操作を始める。あ、これ10対10か。なるほど。もうね、思い切って32対32ぐらい。味方が UAV を飛ばした。 EF じゃん。操作を始める。リロードする。あ、めめめめ、ちょっと Y 軸下げる。自分の気に入るようにしてくれ。 Y 軸下げるとコイルができるようになる気がする。ちょちょちょ、どんだけ来るの。ちょっと待って、弾3発しかない。やばいやばいやばい。 UAV が展開可能だ。 UAV だよ。こちらファルコン30、了解だ。 UAV が展開を始める。あ、こいつ音聞いてる。もうね、10人もいたらさ、音がいろんな方向から聞こえて、もうね。味方が巡航ミサイルを。こんだけ同じところから聞くんだらずっと見てるから。巡航ミサイル。何これ。全然曲がんねえ。マウントがよくわかんないところに。ああ。不足。俺も巡航呼ぼうかな。名前がダサいよね。あれ、待って、なんかバグってる。どうした、何これ。ハイライト画面が変わった。我々のスコアが半分に達した。あと4キルで。あー、危ない。あと4キルで、あと3キルでガンナーなんだよね。いいじゃん。いいだろう。あ、待って、めっちゃ強いかもしんない。この兵士足腰強いぞ。あ、処刑された。ヘリガンナー無理だね。あ、無理か。正直イモイモしないと連続10キルはできない気がする。おはー、味方が巡航ミサイルを発射した。それは上空に敵の UAV。 イモイモつってもな、10人だからさ、ほっといても敵がやってくるんだから。うん、なんでや。ん、どっからやられた。リスポン、どこって言えねえわ。言うゲームじゃなかったし、使用人だ。敵の巡航ミサイル。指示とかやったら N 側とか W 側とか。操作を始める。よし。ん、ああ、2階にいたんだ。ああ、ほらやられた。
あ、待って、これよく見たら上のコンパスに乗ってんじゃん、赤点。ザッザッ、一応乗ってるけどね、雑すぎるんだな。やば、なんかね、ないよ。なんか BF 並みにタップ打ちしてる気がする。タップ打ち、だってクソ M すぎる。頂点のおかげで、あのアルファの頃のクソエムはしてないぞ。お、痛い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 、どっから。敵のヘリガンな、A 型が操作を始める。早いところね、グリップをつけれたら AK はお利口さんになると思うんだ。あー惜しい、味方だこれ。やばいぞ、ランナーが荒ぶってる。建物の中に逃げよう。おーおーおー、あー、おうち攻めてきた。あれ敵のガンナー、うん、敵の、敵だったの。痛い痛い、外出ない方がいいよ、普段のあなたのように。相手がリードしているぞ。シージかな。え、シージは外出るけど、外出た方がいいんじゃない。うん、そうともかいないか。上空に敵の UAV、 敵の UAV 勝っているぞ。ドア開けるって。ああ撃たれた。敵の巡航ミサイルだ。はい、あとギリギリ勝てるかな。巡航ミサイルはたまに4キルかましてくる人がいるから。巡航ミサイルを発射した。マジか、敵のエイム良すぎ。ほら、全部アシストなんだけど。目標達成だ、素晴らしいな。ちょっと Y 軸下げよう。 Y 軸ってどれだ、これか。あれ、これあれ、今キルに入ってたかな。ヘリガンナー使うとキルレがすることになってできる。 2.1、 あ、4か。タクティカルサプレッサー、ん、あれ、これパーツ解除されてくの見えない。そうそうそう、見えないんだよね、だから気づかなかった。わかんねえよそんな。あ、ね、グリップじゃないけどアングル、ん、あ、グリップの一種か。 AK にアングルフォアグリップが出た。つけるしかないな。角間が最高じゃん。うどんを1位がいるけど。うどんを1位、俺そば派なんだ。お前どっちかというと、あ、でもね、どっちだよ、どっち。ブラッシュを使う。おー、激戦区だな。な、痛い、撃たれてる。俺落ち着いて繋がってるぞ。ちょっと俺に8チャケツだわ。ダメ、10対10じゃんこれ。うん、10対10だわ。リスポン変わったから。変わってんね。うどんを1位に救助された。ありがとう。これね、マップの左側がちょっと残酷っぽくなってるんだよね。上空に味方の UAV、ね、レーダー操作を始める。はい。UAV、 上空に味方の UAV。 やーっ、ピー太郎、なんでこんな日本語 ID 多いの。やっぱ俺もこれ PSN の ID じゃないから、そういうこと。ああ、そっかそっか、これアクティビジョンの ID が使われてる。なんかね、
多分そういうことでしょ。はい、ヘッショー、ナイス。また奥にいる。暗い。あ、食らった。うわあ。ゲリラ戦は AK だな。上空に味方の UAV、レーダー操作を始める。あった。裏を取れているぞ。お？ですか、散々アルファで酷評していていたけど、ベータはどうですか。はい、いや、なんかアルファのもっさり感なくなった気がするんだけど、うん、もっさりというかね、事実もっさりだったんだよね、アルファ。フレームレートが非常に、いや、俺この仕様で好きだよ。アルファは本当にアルファだったんだよね。本当にある。これアルファのままだったらさ、飽きてたわ。我々のスコアが半分に。こちらジャガー30、了解だ。 UAV が旋回を始める。あれ、あの建物にいた。これちょっとね、セミオートの時に ATS 解いちゃうのが嫌だな。そう、フロートとセミオートで切り替えする時に ATS 解かれちゃうんだよね。ああ、ね、エイムは、エイムじゃん、リロードはなんか ADS したまんまなの。ぶっちゃけそれはあってもなくてもなんだよ。わかる。おい、俺も中高ミサイル。あ、チャンス。せいや。当たらなーい。ちょっと1キル。レーダー操作を始める。カウントに入ってんのかな、よくわからんけど。あ、入ってんじゃね、入ってるのかな。あ、でもそれ、これアングルフォアグリップつけてからめっちゃ使いやすい。いいじゃん。あ、これ上の階行った。上空に味方の UAV、 レーダー操作を始める。あー、4キル、おいしい。建物の上行けるんだ。今危ない。あっ、くそ、あと1キロ出たんだ。あ、取ったところでもう終わっちゃったけど。終わったところは、おお、残念ながらストリークのキル分はカウントされてなかったかもね。キルスに、うん、あー、じゃあもうヘリガンダ10キル納得だわ。簡単だもんな、うん、あ、これちょっとちゃんと見てなかったから嘘ついてたらごめん。嘘つかないで。